それでは定刻になりましたので、ただいまから2月定例記者会見を行います。本日の会見は1時間半を予定しております。ご協力よろしくお願いいたします。本日の市からの話題は3月市議会定例会提出議案についてでございます。それでは初めに市長から3月市議会定例会の提出議案の概要についてご説明いたします。市長お願いいたします。はい、皆さんおはようございます。大変忙しい中に定例記者会見にお集まりいただきましてありがとうございます。それでは、大変大ございますので、早々、平成31年の3月、市議会定例会に、提出をさせていただきます議案の概要につきまして、ご説明をさせていただきます。今回の提出議案は平成31年度唐津市一般会計予算及び平成30年度唐津市一般会計補正予算をはじめとする予算議案が29件でございます。また唐津市個人情報保護条例の一部を改正する条例制定についてをはじめとする条例議案が15件、唐津市監査委員の選任につき市議会の同意を求めることについてをはじめとする人事議案が7件になっております。また新市建設計画の変更についてをはじめとする一般議案が12件、合わせまして63件を提出させていただく予定でございます。それではまず平成31年度当初予算案の概要につきましてご説明を申し上げます。お手元に配布をさせていただいております平成31年度唐津市当初予算案のパワーポイント資料をお願いいたします。まず1ページをお開きください。一般会計の予算規模でございますが677億9643万3000円で、平成30年度ですねは674億4475万1000円でございましたので3億5168万2000円で、前対前年比で 0.5% の増となっているところでございます。次お願いします。で今回は、平成3年唐津プライド誇れるふるさと唐津の飛躍に向かって大きく、前進させる都市と位置づけておりまして、本市が潜在的に有しております生産力、観光力、教育力、安心力、そして発信力の総合力であります唐津力をさらに躍動させるための事業に重点配分を行ったところでございます。市政を預からせていただきまして私も3年目でございます。当初、新年の挨拶にも言わせていただきましたように、起承転結であれば、天になる年にしたいという思いを込めた予算でございます。そしてまた、景気動向や10月1日予定されております税制改正等による影響のほか合併に伴う普通交付税算定の特例措置の終了を見据え経費計上等の削減を図るとともに唐津市財政計画及び公共施設等総合管理計画などの各種計画を踏まえ持続可能な行財政運営を確立するための予算編成に努めたところでございます。また地域が抱えております課題への即応を多様化する市民のニーズへの的確な対応するために施策の展開を図ることにしたところでございます。で、歳入予算の概要でございますが、当初予算昨年度の、当初予算と比較いたしまして自主財源の市税は、現在の状況が維持できるものと、前年並みに、また、繰入金が、3億9697万94万7千円増加いたしておりますが、これは1年度あたり5億円を競争のまちづくり基金、これはモーターボート競争事業の収益分といたしまして1年度あたり5億円を競争のまちづくり基金に積み立てておりますので、これを31年度の事業に充てることといたしておりまして、競争のまちづくり基金繰入金を前年度に比べ約3億円増加したという状況でございます。また扶助費、これなんかね、
あ、地方交付税につきましては、地方交付税ですね。地方交付税につきましては、合併に伴う普通交付税算定の特例措置終了に向けた縮減等により減少をしているところでございます。5億1567万円ですね、が減額でございます。そして、次お願いします。続きまして、歳出予算の概要でございますが、これは歳出予算を目的別に表したものでございます。まず総務費4億2149万5千円伸びておりますが、これは浜玉市民センター等の改修整備にかかる経費などが原因というかが主で増加したところでございます。民生費でございます。これも2億8212万3000円伸びておりますが、教育、保育施設等給付費や児童扶養手当などの子育て支援に対する費用や障害福祉サービス費の増加が主な増加要因となっております。土木費ですね。土木費1億5283万3000円伸びておりますが、これも事業最終年度となります東城内長田線の道路改良費で増加をしたものでございます。また教育費1億飛び527万8000円でございますが、これは市民野球場、唐津市野球場をはじめとする体育施設整備費などで増加をしたところでございます。次お願いします。このグラフは、経費を性質別に分析をしたものでございます。扶助費5億3475万円伸びておりますが、教育、保育施設給付費の拡充や児童扶養手当、また障害福祉サービス費の増加によりまして、今年度は大きく伸びたところでございます。普通建設、事業費でございますが、これは逆に1億6000、飛び20万7000円ちょっと減額のようになっておりますが、先ほど説明いたしました浜玉市民センター等の改修整備費、また小中学校の大規模改造改築経費の費用は増えているわけでございますが、普通建設事業全体で前年比と比べますと約 1.6% が減少している状況というふうにご理解いただきたいと思っております。また物件費がですね、1億9232万2000円減っておりますが、これはふるさと寄付金の推進費におきまして30年の11月に返礼率を3割以下に引き下げたことによりまして、経費が減少したことによるものでございまして、その分は基金への積立金としてこちらの方で増加しているものでございます。次お願いいたします。これからは当初予算の主な事業について説明させていただきます。まず唐津緑の事業ということで、今回は今年度31年度は162事業、予算ベースで言いますと191億4580万4000円でございまして、唐津の緑を伸ばすために予算化をしたところでございます。162事業ございますので、皆さんにお渡しをしております平成31年度の当初予算の概要の75ページから80ページにかけて掲載をいたしておりますので、そちらの方を参考にしていただければと思っております。それではこれの具体的な事業内容の説明に入らせていただきます。まず暴力団排除対策費でございます。これは一部報道もいただいたところでございますが、旭ヶ丘地区に過去に暴力団事務所として使用されていた物件が昨年の12月に競売にかけられましたので、再び以前のように暴力団が使用することのないよう市も参加をいたしまして落札をしたものでございます。30年度におきましては市の土地開発基金により今年の1月に取得をいたしまして、31年度の予算といたしましてはこの物件を買い戻す費用と建物の解体費ですね、約800万ぐらいですか、
を、予算化したところでございます。次お願いします。で、浜玉市民センター等、改修整備費でございまして、今年度は5億4887万8000円でございます。これは、今まで申し上げておりましたように、庁舎のほか社会体育館と、公民館を合わせた多機能複合型施設といたしまして、今年度から2年間をかけまして工事を行いさせていただきまして、33年度からの供用開始を目指しているところでございます。31年度から32年度までの継続費予算といたしまして総額13万4717万6000円でございまして、今年度は5億4887万8000円を計上しているということでございます。次お願いします。離島ヘリポートの整備費でございまして、これは原子力災害時におきまして船による住民避難あるいは物資搬送が困難になる場合を想定をいたしまして、ヘリコプターによる避難が可能となるように7つの離島すべてにヘリポートを整備するものでございます。今年度31年度は現地調査や配置計画の作成のほか実施設計を行いたいと考えております。事業年度といたしましては33年度までの3カ年を予定いたしておりまして、32年度来年度に3棟そして33年度には4棟の整備工事を行いたいと考えているところでございます。次お願いいたします。出会い創出事業費でございます。これは少子化の要因の一因となっております未婚化また晩婚化に対する取り組みといたしまして、結婚を希望されております男女の出会いを支援したいというふうに考えているところでございます。これは佐賀県が行われております出会いサポートセンターの唐津サテライト会場を平日の17時から20時までの週1回唐津市が開設を予定いたしているところでございます。また出会いサポートセンターへの会員登録料これ年間5000円でございますが、その助成も引き続き行ってまいりたいと考えているところでございます。次お願いします。名古屋城滝技能事業補助金でございます。これは確か3年に1回だったと思いますが、鎮西町にございます肥前名古屋城市および陣跡の魅力を発信しまして、桃山文化のにぎわいを再現するとともに、観光客の増加、また地域振興につなげるために、唐津市名古屋城、滝技能実行委員会様が、実施をされます滝技能事業に対し、補助するものでございます。31年の10月に、名古屋城市の今回は、二の丸で、特設部隊を設置されまして、滝技能を、開催いただくということでございます。次お願いします。大内宿通りにぎわいづくり支援事業費でございます。これは大内地域の伝統行事でございます大内くんちでは、明治期から昭和30年代までに高さ10メートルの山笠が製作をされ巡行されていたというふうに伺っております。その往年の山笠巡行を再興するために、巡行路内にございます電柱の高さを、上げていただくよう関係機関にお願いいたしますとともに、その費用の負担を行うものでございます。現在巡行路内に横断している電線の高さが10メートル以下のため、電柱をかさ上げすることによりまして大きな山笠の巡行を実現し、大内宿通りのにぎわいづくりを支援したいと考えているところでございます。ちなみに大内郡地は毎年10月の第3金曜土曜日曜に開催をされておりますので、ぜひ今年はですね10メートルの山が巡行するということで、報道をいただければありがたく思っております。次お願いします。児童発達支援事業費でございます。この事業は、障害児童の福祉の増進を図るために、在宅障害児とその保護者を対象にし、通所により、日常生活の基本動作や集団生活への適応訓練等を実施するものでございます。
31年度の新たな取り組みといたしましては、臨床心理士ですねを専門員といたしまして配置をいたしまして、保育所や幼稚園を定期的に巡回していただくように考えております。例えば、保育園や園での子どもさんたちの様子を見ながら具体的な接し方あるいは、接し方などを職員にアドバイスしたり、保護者の皆さんへの相談を行うような巡回相談支援事業を開始いたします。次お願いします。次はがん検診の事業費でございまして、これもがんの早期発見そして健康の保持増進を図ることを目的に肺と胃そして大腸子宮、乳というか何ですか乳でいいんですか胸乳、はい、前立腺のがん検診を今実施しておりました。で、30年の6月からは胃がんの早期発見また、市民の健康保持を図るために胃の内視鏡検診を、開始したところでございます。で今回は、新たな取り組みといたしまして胃の内視鏡検査に対しましてですね、対象年齢を60歳、62歳、64歳を、枠を広げまして、自己負担金5000円でございましたがこちらを、自己負担を3000円にさせていただきまして、さらなる胃がんの早期発見また市民の皆様の健康保持につなげてまいりたいと考えているところでございます。次お願いします。唐津市健康サポートセンターの運営費でございまして、双子の旧唐津赤十字病院跡地に整備をいたしておりました唐津市健康サポートセンター愛称を3手というふうにさせていただきました。これが今年の4月にいよいよ供与開始をさせていただきます。この3手の主な概要でございますがここにありますように1階が唐津市保健センターでございまして2階に1階2階が唐津市保健センターですね。で3階に唐津市の歯科口腔保健センターおよび唐津休日歯科診療所をここに併設をすることによりまして、そして屋外図が小さくございますがこの部分が駐車場になります。約250台のスペースを作らせていただきましてその隣には健康広場を設置いたしまして、今ウェルポー唐津ウェルポーとかをやっておりますがそういったふうなですねポイントのアップにつながるような健康広場を併設いたしまして市民の方々の健康づくりの推進の拠点施設としていきたいと考えているところでございます。次お願いします。で先ほど説明いたしました休日歯科診療所の運営費でございます。これは今まで輪番制でですね、休日歯科診療を行っておりましたがなかなか歯科医院の輪番ということでございましたのでどこの歯科医院さんがどこにあるのかがわからないというような、いろんな市民の方からのご意見をいただいておりましたので先ほど説明いたしました3手の中の3階に唐津休日歯科診療所という形でオープンをしていただきまして運営を開始させていただくところでございます。ですから休日はだいたい日曜日祝日そして8月の13から15お盆ですねそして年末年始の12月29日が一部だいたい年間平成30年のだいたい80日ぐらいの運営になるかと思います。でこの中で今まで9時から12時までだった診療時間を9時から14時までに延長していただきまして、市民の方々のですね、突然の痛み歯の痛みとか、歯科が例えば詰め物が取れたとかいうような時にですね対応いただけるのではなかろうかと期待をしているところでございます。次お願いします。七山診療所改修事業費でございまして、七山市民センターの庁舎内にですね、庁舎内の1階に、安倍院さんですねと、七山の歯科診療所を統合いたしまして今現在七山の藤川診療所と七山の歯科診療所をこうやってしていただいておりますが大変築37年七山藤川診療所築37年
で歯科診療所はもう築29年という大変老朽化をしておりまして、これをですね、市民センター内の1階に集約をさせていただきまして、地域医療の振興を図りたいというふうに考えているところでございます。次年度といたしましては、今年度、事務室、あそこには事務室がございますので、センターの事務室の改修をちょっとさせていただきたいというふうに考えているところでございます。合わせて診療所の整備、また薬局の公募等々を計画いたしております。そして32年の4月頃でございますが、診療所を移転開院したいというふうな予定でいきます。次お願いします。明日の農業者支援事業費でございまして、平成30年度の新たな取り組みといたしまして、地域農業を担っていただくリーダー的存在となる農業経営体を育成するために、親元で就農する農業経営後継者に対しまして給付金を支給しているところでございます。でこの給付金の額は、個人就農の場合は年間60万円で、夫婦就農の場合は年間90万でございます。で実は書いてこない、平成30年度、今年度は、個人就農が2名、そして夫婦就農の方が1組の実績がございました。で31年度、次年度は、新規の個人の方が9名、そして夫婦が、2組、該当する見込みでございますので、その分を、加えて予算化をしたというところでございます。次お願いします。明日の漁業者支援事業費でございます。これも漁業への就業促進、あるいは競争力のある漁業経営体を育成するために、大きく2つの助成制度を平成30年度から設けているところでございます。一つは、明日の、漁業者チャレンジ支援事業でございまして、先ほどの農業者支援の漁業版というふうにお考えいただければいいんですが、親元で就業を始められる新規漁業後継者に対しまして給付金を支援支給するものでございます。で2つ目は明日の、漁業者競争力強化支援事業でございまして、中核的漁業者へ向けた、助成制度でございまして、漁船リースおよび、機器等の導入に対する国の補助金がございますが、市単独の施策といたしまして別途補助金を 10%継ぎ足して交付をするものでございます。ちなみに限度額は100万円といたしております。で今回、31年度から新たに定置網ですね、定置網や、漁網など、漁具のリースの導入に対しましても、補助をするようメニューに加えまして、漁業への、就業促進、そして、漁業経営体の競争力を高める支援を行いたいというふうに考えているところでございます。次お願いします。松島漁港の改修事業費でございます。これも長く地元の方から要望をいただいておりました、強風に対する安全性確保と、漁業活動の円滑化を図るために防波堤に、防風柵を設置いたします。こちらの西側の防波堤には58メーター、そして東側の防波堤には60メーターの防風柵を設置する工事を行うということでございます。イメージとしてはこんな感じですね。はい、よろしくお願いします。次浜崎漁港海岸浸食対策事業費でございまして、これはご存知のように浜崎の海岸が大変今浸食をされております。で平成28年の3月に出されました唐津湾海岸浸食対策調査検討委員会の提言に基づきまして、全体延長70メーターですね、70メーターの突堤を作ればこの対策ができるのではなかろうかという答申をいただいておりますので、提言をいただいておりますので、それに従いましてまず31年度は50メートルの突堤をですね設置をさせていただきたいというふうに考えております。また浸食されたところにはですね2500ルーベの用品工事を行います。でいずれ、その状況を見計らいましてですね、ご提案いただいております、状況を見ながら70メーターにまた、伸ばしていくという計画でございます。次お願いします。メディア活用推進費でございます。これまで、メディアを活用した PR のほか、平成31年度は特にアニメを活用した効果的な情報発信と集客促進事業に取り組みまして、県外からの宿泊客等の創出を図るものでございます。
具体的にはアニメ活用集客促進業務としていたしておりますが、昨年唐津が舞台となりましたアニメとコラボ関連イベントを開催いたします。そしてまた昨年行いました全国ふるさと甲子園はまた東京の秋葉原に55地域が行きたい街ナンバーワンを決めるイベントで、唐津観光大使の方と一緒に連携を取りまして、アニメ聖地を切り口に情報発信を行いたいということでございます。メディアへの露出を強化をいたしまして、県外からの宿泊客の創出など集客促進を図るものでございます。はい、次お願いします。唐津くんちの振興費でございます。曳山生誕200年記念行事ということで、今度、これを、5月の5日、日曜日の祝日でございますが、特別巡行が予定をされておりまして、この、特別巡行にあたりましては、今年度のゴールデンウィークが約10日間と大変長くございますので、人いたしましても数多くの観光客の方に訪れていただきたいということで、その支援事業といいますかを応援することで予算化をしたところでございます。大体この経費の中身といたしましては、チラシ作成あるいはその事前の PR 経費、そして仮設トイレ設置や安全対策等に関わる経費でございます。はい、次お願いいたします。観光地経営推進費でございます。これは、唐津市観光地経営戦略プランを平成30年度に策定いたしました。でこのうち、平成31年からの3年間を基礎づくりと位置づけをいたしまして、この中で主要な取り組みといたしまして、まずは地域を知るという観点からマーケティング調査を中心に行いまして、それと連動する形で商品開発あるいは情報発信、受け入れ観光づくりを実施したいと考えているところでございます。今月の2月6日に包括連携協定を締結いたしました株式会社リクルートライフスタイル様のノウハウを活用させていただきまして、進めていきたいというふうに考えていることところでございます。カラスバン DMO といいますか、稼ぐ観光をですね、戦略的に展開いたしまして、確実な現地消費へつなげるという唐津ならではの観光地経営を実現したいというふうに考えているところでございます。次お願いします。新唐津市民会館、これ仮称でございますが、これの基本計画の策定費を計上いたしました。昭和45年に建設をされておりますこの唐津市民会館は築48年が経過をいたしまして、設備の老朽化や耐震不足等の問題を抱えることから、建て替えによる再整備の方向性を今決定したところでございます。ご存じのように昨年の7月でしたか8月でしたか、クーラーが効かないということでですね、大変子どもさんたちの大変アニメの映画だったと思います、それができなかったこともありますので、こういった取り組みを行いたいということでございます。で今年度は新しい市民会館の建設地ですね、そして規模、機能を決定をいたしまして、建物のゾーニングや動線、配置計画、そして舞台設備プラン、建設コスト、ランニングコスト等の検討を行いまして、これらを網羅した基本計画を策定したいと考えているところでございます。次お願いいたします。道路新設改良費でございます。これは写真で紹介をいたしておりますこの3路線ですね、これには通学路が大変こういった、なんですかね、ガードパイプが壊れておりまして、そういったところをですねしっかりと補強いたしまして、通学路の安心安全を図りたいというふうに考えているところでございます。またこっちは、日枝の茂線の乗り面の、崩落があっておりますので、そこを改修します。また壁島の中央線ですね、ちょうど呼子大橋を渡られて壁島に入ったところでございますが、そこの乗り面の改修を考えているところでございます。合計だいたい23路線ですね、合計23路線に対しまして歩行者や車両の安全を確保したいと考えているところでございます。次お願いします。唐津港気候誘致促進費でございます。唐津港の振興と活性化を図るために佐賀県唐津港利用促進協議会のと連携をいたしまして、
クルーズ船あるいは貨物船の寄港誘致を行うものでございます。今年度もですね、大変30年度も多く国際海外クルーズ船が寄港いただきましたが、31年度はまた新規にモナコのシルバーミューズやシルバーエクスプローラー、あるいはフランスのル・ソレアルやル・ラペルーズの外国クルーズ船4隻が唐津へ初寄港が今決定をしているところでございます。これらの4隻を含めまして31年度は12回の寄港予定となっているところでございます。次お願いいたします。都市再生整備計画事業でございます。まず、指導明神線無電柱化事業費、1185万8000円でございますが、市役所の東側にあります、指導明神線通称唐津神社前通りの、無電柱化に向けた整備を平成35年度までに実施したいと考えているところでございます。31年度は実施設計を行うことにしております。で次に、画面下の、公園、これかこれですね、公園等の整備費でございますが、これは障害者や高齢者あるいは外国の方たちですね、観光客の方たちに対しまして快適な街中を散策いただきますように、約3年間をかけまして、中心市街地内の公園にございます、公衆トイレの改修をですね、したいと考えております。トイレに関しましては洋式化、そしてこのような多言語表示も含めて、変えていこうということでございます。次お願いいたします。都市整備の再生整備の計画事業2でございますが、今も取り組んでおります松浦河畔緑地整備事業費でございます。これは平成29年度から国が行っていただいております松浦川の護岸工事に合わせまして遊歩道や緑地を整備する計画でございますが、31年度は全体延長517メートルのうち275メートルの緑地や照明の整備工事等を行うものでございます。全体整備区間は松浦川の左岸側から左岸側の東町交差点付近から先日オープンいたしましたトライアル裏までの517メートルでございまして、事業期間は平成32年度までの予定でございます。次お願いします。唐津城石垣再築整備2期の事業費でございます。平成27年から30年度にかけ実施をいたしました2期1校区の整備に続きまして2校区の整備を31年度から33年度までの3年間の継続費予算で実施するものでございます。3年間の整備箇所はこの赤く色をつけているところでございます。で平成19年から取り組んでまいりました唐津城石垣再築整備事業はこの2期2校区の整備が最後になりますので事業の完了に向け着実に進めていきたいと考えているところでございます。次お願いします。防災情報ネットワーク整備費でございます。防災情報の伝達手段といたしまして、これまで防災行政無線をはじめ災害情報メールあるいはホームページ、そしてテレビの整備を進めてまいりましたが、近年増加をいたしております各種災害に対しまして、さらに伝達手段を多重化するために31年度から280MHz デジタル同方無線システムの整備に取り組みたいと考えているところでございます。31年度は電波伝播調査のほか実施設計を行いたいと考えております。事業年度といたしましては平成33年度までの3カ年予定いたしております。で32年度には配信局や送信局の整備を行いまして、32年33年の2カ年で個別受信機となる防災ラジオの購入対応を行っていきたいと考えているところでございます。ちなみにこの 280MHz デジタル同方無線システムで使用する電波は
ポケベルで使われていた帯域の電波でございまして、建物内とか地下でもつながりやすいという特性を持っているところでございまして、それを使いたいということでございます。次お願いします。消防文書の建築費でございます。市内の4つの消防文書はいずれも昭和48年の建設のために老朽化が大変進んでおりまして、機能強化を負荷をしまして移転建て替えを行うことにしております。まずは東部文書と北部文書につきましては、平成31年度中に文書建設工事を行いまして32年度の供用開始を考えております。また次に南部文書につきましては、旧来にございます旧元山小学校の跡地に建設することにいたしております。で、この校舎のプールとか更衣室とか体育倉庫等の解体工事を今年度行いたいというふうに考えております。そしてまた文書の実施設計を行う予定にしております。そして西部文書につきましては、肥前町の、田野に移転をすることといたしておりまして、その建設予定地の、用地購入および造成工事を行いますとともに、文書の実施設計を行うことにしております。次お願いします。化学消防ポンプ自動車更新費でございます。ここにありますように、化学車あるいはそのタンク車ポンプ車が大変老朽化をしておりまして、なかなかこの化学車もですね、薬剤がこううまく混ざらないということもございまして、この機能をですね、全てコンパクトにこうまとめた車ですね、これを導入したいというふうに考えているところでございます。化学消防ポンプ自動車ですね、1台を購入することによりまして、この3つのですね、機能を合わせ持った車両ということで購入したいと思っております。コンパクトなサイズでございますので、いろんな地域性もですね、機動性というんですか、それが高まるのなかろうかと期待をしているところでございます。次お願いします。ドローンの整備事業費でございます。災害時の情報収集あるいは災害対策本部への画像伝送を行うために、今回ドローンを導入いたしまして取り組んでいきたいというふうに考えていることでございます。やはりこの災害の時では一番は大事なのはもう素早い情報収集が必要でございますので、そういった情報の収集の手段として大変メリットが高いのではなかろうかというふうに判断をしたところでございます。これはドローンが撮影いたしました現場画像をリアルタイムで消防指令センターや災害対策本部に伝送することによりまして、全庁的な状況の共有が可能となりますので、迅速な災害対応に活用したいと考えているところでございます。一応ドローンをですね、今回2台、そしてドローン隊の結成そして育成を行いたいというふうに考えているところでございます。次お願いします。鏡山小学校の改築事業費でございます。老朽化ですね、もう経年老朽化に加えまして児童数の増加が見込まれておりますので、校舎屋内運動場いわゆる体育館とプールを一体的に改築する予算を計上したところでございます。市内の中でも最も多くの児童数を抱えておりますこの鏡山小学校では必要教室数も多くなっておりますので、工事にかかる期間は4年間を予定いたしているところでございます。一応今現存あるところの運動場の方にですね、仮設校舎を建てまして、改築工事に入っていきたいというふうに考えているところでございます。次お願いします。西唐津公民館と、竹子場公民館の移転改築事業費でございます。西唐津公民館につきましてはですね、計画に従いまして、ずっとこう入っていた行っておったところでございますが、西唐津公民館は改築後47年が経過しております。で、竹子場公民館には44年がもう経過をいたしているところでございまして、31年度多分竹子場公民館は突然ではございますが、実はここちょっとこう薄く見づらいですが、佐賀唐津道路の交差点がですね、がありますが、そこに向けて道路の工事が入ってくるような予定でございまして、それに合わせて現公民館を移設、こちらの方に移設することによりましてですね、
そのに向けての整備をしたいということでございます。ちなみにここに竹子場の分園が保育園がここにございます。そちらの横ですねに移転をして作るということでございます。31年度につきましては西唐津公民館は実施設計です。そして用地取得等を行いまして、竹子場公民館は基本設計と実施設計、そして用地取得等を行ってまいりたいと考えているところでございます。次お願いします。体育施設の整備費でございまして、平成35年ですねの国民スポーツ大会に、また全国障害者スポーツ大会に向けた整備を行いたいと考えているところでございます。で、スポーツ大会に関しましては6競技で、玄海町では相撲が開催されまして、障害者スポーツ大会ではバスケットボールと車椅子バスケットボールが、唐津が開催場になっておりますので、それに向けて整備を進めていきたいというふうに考えているところでございます。で、浜玉ですね、浜玉には相撲場、これが肥前地区と、和多田の、文化体育館の中には屋内相撲場がございますが、東側になかったものですから、それを設置するということでございます。次お願いいたします。市民センターの地域振興分ということで、挙げさせていただきました。これは私が唐津力における発信力の中で、市民センターの強化ということをこれまで申し上げてまいりましたが、今回それを具現化する予算でございます。実績や目的をあらかじめ想定をいたしまして、予算措置をされた通常の予算枠とは別に、緊急性と必要性を勘案をし、市民センターが独自の判断でスピーディーに対応ができますような予算枠を設置したところでございます。この予算によりまして、地域からの要望に対しまして、可能な限りスピーディーに、そしてきめ細やかに対応をし、区域内の振興を図ってまいりたいと考えているところでございます。次お願いします。モーターボートの競争事業会計でございまして、一つ目がスタンド等の回収事業ですねでございまして、ボートレースでは、実は本場を含め30キロ圏内のファンの掘り起こしを、今テーマとして取り組んでいるところでございまして、その中の一環で、スタンドへもちろんファンの方ですね、ボートレースファンの方、あるいはその他の会では、1回では例えばこういったボルダリングスペースを作ったり、いろんなキッズスペースとか、フードコート等々を設置いたしまして、市民の方がですね、気楽にここにこう遊びに来ていただくっていうんですか、楽しみに来ていただけるような施設に改築をしたいということでございます。事業期間は平成31年から32年までの2年間を考えておりまして、継続予算といたしまして総額49億6800万を予定しているところでございます。次お願いします。で、これはボートレース、先ほど言いましたような市民の方々、あるいは30キロ圏内の方々が、ボートレースにこう親しみに来ていただけれるような施設といたしまして、クライミング系のアトラクション施設実施設計をさせていただきます。これは札幌市にあってですね、今は平和島の横にもですね、こういった施設がございまして、多分九州では初めての施設になるかと思っております。足と腰にベルトをつけまして、上から吊るすわけでございますが、それをこういったふうないろんな、アトラクションがございまして、それをこうずっとやることによりまして、実は骨盤の矯正にもなるとかですね、ですから大変女性の方にも人気があるということでございますので、そういった施設をですね、併設、今、ここは何やったんですか、女性子ども室というのが、これはずっと閉館をしております。そこの場所にですね、設置をしたいというふうに考えているところでございます。31年度に、基本計画を策定したいというふうに考えておりまして、よろしくお願いしたいと思っております。はい、そしてキャッシュレスですね、このキャッシュレス投票を導入してですね、静脈の、
認識でですね、簡単に船券というんですかが購入できるようなシステムになるということでございますので、31年の9月に導入予定でございます。次お願いします。で次は平成30年度の3月補正予算の概要でございます。まず予算規模でございますが、現金予算額の767億7430万6000円から今回の補正額15億4900万5000円を減額をいたしまして752億2530万1000円とするものでございます。補正の概要でございますが、今回の補正予算は国の補正予算に伴う道路新設改良費のほか、障害福祉サービス費の経費の追加や高齢者施設の防災体制の強化を図る補助金などを計上いたしたところでございまして、また給与改定経費及び職員の中途退職に伴う退職手当のほか、北畑中央部開発事業特別会計の廃止に伴います繰入れ金を基金へ積み立てる経費などを追加したところでございます。このほか各会計におきましても平成30年度決算見込みによる減額補正等を計上したところでございまして、ですね、はい、でまあ、このような結果になったということで752億2530万1000円でございます。以上で予算の概要についての説明を終わらせていただきます。これ以降は条例議案のほか諸議案につきましては総務部長が説明いたしますので、どうぞよろしくお願い申し上げます。はい、ありがとうございました。訂正どうぞお願いします。はい、すみません、先ほどのちょっと少し3点ほど訂正をさせていただきたいと思います。まず、パワーポイントの8、9ページで説明をいたしました、浜玉市民センターと改修整備費の総額を13万というふうに申しましたが、13億4700万円でございます。それから2点目が17ページの休日歯科診療所運営費、この診療の時間を9時から14時までと説明をいたしましたが、9時から16時まででございます。それから最後に、パワーポイントの41ページでございますが、31年度は基本設計を行いというふうに説明をいたしましたが、31年度は実施設計を行いということになります。以上でございます。ありがとうございました。それでは引き続きまして条例議案等につきついて、総務部長の方からご説明をいたします。総務部長桜庭でございます。私の方から予算議案以外の議案について説明をさせていただきます。座って失礼いたします。お手元に議案集の第1、右肩に第1と入った分と参考資料のナンバー1をご用意いただければというふうに思っております。これと2つ、この、はい、縦に閉じた分の、右肩に第1と書いてある分と、はい、あと参考資料のナンバー1というふうに表記をされているので、よろしいでしょうか。横になっていいですか。よろしいでしょうか。はい、それでは件数が多ございますので主な条例のみですね、ご説明とさせていただきます。まず議案集では1ページでございますけれども、唐津市個人情報保護条例の一部を改正する条例制定についてでございます。この条例につきましては行政機関の保有する個人情報の保護に関する法律等に準じて、今回、個人情報の定義等を明確化するものでございます。2ページをお開きいただきますと、第2号のところに個人情報という定義がございます。そのほかですね、下の方第3号ですけれども、要配慮個人情報という定義を明確にいたします。これはそこにありますように、本人の人種でありますとか信条、病歴とか犯罪の経歴等でですね、
本人に不当な差別とか偏見が生じないように、特に配慮を要する個人情報について明記をしているところでございます。その他死者の情報についてですね、これまで個人情報として取り扱っておりましたけれども、それを除外することといたしているところでございます。続きまして次の条例です。5ページになります。唐津市職員定数条例の一部を改正する条例制定についてでございます。こちらは2020年、平成でカウントしますと平成32年ということになりますけど、2020年4月にですね、佐賀県航空消防隊というのが、まだ仮称でございますけれども、結成をされまして発足をいたします。それに伴いまして、本市の消防の方から年度によって2名ないし1名を派遣することになりますけれども、その関係で現在の定員消防の定員180人から182人に改正をして、今年度増員ができるように、採用ができるようにしておくものでございます。続きまして次の条例です。7ページ唐津市特別職の職員で非常勤の者に対する報酬及び費用弁償に関する条例の一部を改正する条例制定についてでございます。こちらの方はですね、参考資料の10ページの方が分かりやすいかと思いますので、お開き願えればと思います。ここにこの条例に規定いたしております小中学校でありますとか、小中学校の歯科医、あと薬剤師の報酬につきましてですね、この報酬額を佐賀市、鳥栖市並みに引き上げるものでございます。額は右の方が現行、左の方が改正案でございまして、小中学校医は最終的に22万4000円にするということで、なおですね、複数校をこう持ってあるお医者さんも出てまいります。そういう場合は2校目以降について1万1000円を加算する。あと離島を担当される方も出てまいりますので、そういう方につきましてはですね、やはり往復の時間等を要しますので、1校につき1万1000円を加算するということにいたしております。なお薬剤師につきましてはですね、11ページのところでございます。まず第一段階で、現在の8万円から10万5000円に、で12ページのところにございますように、その後13万円で、13ページのところにございます、最終的に15万4000、3段階にで、37年、平成でカウントしますと37年4月1日に15万4000にするということで、3段階での引き上げを考えているところでございます。続きまして、また議案集の方に戻っていただきまして、10ページ、唐津市職員給与条例等の一部を改正する条例制定についてでございます。こちらの方は人事勧告等に、準じましてですね、本市の給与等を改正するものでございます。給料の方は平均で 0.14% の引き上げになります。その他職員の期末勤勉手当を 0.05 月引き上げまして 4.40 月から 4.45 月ということになります。その他市長等の特別職、市議会議員さん方の期末手当の方も 0.05 月引き上げまして、年間 3.35 月というふうになるものでございます。適用給料表の適用は30年の4月1日に遡ります。でまた期末手当と勤勉手当と、30年の12月1日という適用になります。続きまして、議案集では37ページでございます。消費税率、および地方消費税率の改定に伴う関係条例の整備に関する条例でございます。この条例ではですね、今年10月1日に引き上げが予定されています消費税率の転嫁が必要な分、61条例をこの整備に関する条例で改正をするものでございます。基本的にはこれまでの消費税 8% がありますけど、それの本体価格に割り戻して、それに 10% をかけた形で使用量等を算定しております。端数処理は行っているところでございます。その他ですね、消費税の改正とは別に別途の改正が入る条例につきましては別に改正をしているところでございます。続きまして、議案集62ページになります。唐津市廃棄物の処理および清掃に関する条例の一部を改正する
条例制定についてでございます。こちらの方も参考資料の方が分かりやすいかと思いますので、158ページになります。158ページです。その中で別表第2というところがございますけど、こちらの方が汲み取り料の改定になります。汲み取り料は18リットル単位で料金を定めておりますけども、3年に1回程度 の見直しを、おおむねですね、おおむね、3年に1回程度の見直しをする予定にしているんですけれども、いろんな経費が上がってきておりますので、今回見直しを行うもので、18リットルがこれまで216円でございましたのを256円になるということで、40円の引き上げでございます。また、1回のですね、手数料の最低限、の手数料というのも定めておりまして、この額が1436円から1705円になるということです。また臨時に収集する場合、これは仮設トイレとかのようなケースですけれども、これが2322円から2761円に改定するということにいたしております。その他は消費税関係でございます。続きまして、次の条例、唐津市災害弔慰金の支給等に関する条例の一部を改正する条例制定についてでございます。こちらの方も請求対象の方が分かりやすいと思いますので、159ページになります。この条例の中に災害救助法等の適用を受けた場合ですね、災害援護資金という貸付制度がございます。でこれが、これを貸付が借りやすいように改正をするものでございまして、これまでですね、保証人というのは原則必要でございましたけれども、保証人を必ずしも立てないでいいようにするということが一点でございます。で保証人を立てた場合は左の2号のところにございますように、無利子とするということになります。でまたですね、これまで、この条例で 3%、法に基づいて 3% 年利 3% ということで定められておりましたけど、これが各市の条例で定めることができるということになりましたので、 3% 以内の規則で定める実とすることで、本市の場合 1% で予定をいたしているところでございます。また15条のところにございますように、これまで半年譜償還ございませんでしたけれども、失礼しました、月譜償還がございませんでしたけれども、月譜償還ができるようにするものでございます。なおこの貸付の対象となるのは被害家財額が総額3分の1以上の被害が出たようなケースが対象となるもので、ほとんど本市の場合ですね、災害が少なくて対象になるようなケースはあまりないところでございます。続きまして、議案集では71ページ、参考資料のでは165ページになります。唐津市企業立地促進条例の一部を改正する条例制定についてでございます。ここは、165ページをご覧いただきたいと思います。一つがこの下の方ですね、下段の方、ビジネス支援サービス業、コンタクトセンター業、バックオフィスというふうにありますけれども、このバックオフィスをですね、対象に加えるものです。このバックオフィスというのは管理部門ですね、いわゆる経理部門とか、そういったものの事務所も対象とするということが1点でございます。で、その右の方を見ていただきますと、次のページ、166の上の方ですけれども、最後のところに、焼却資産の取得費が2500万円以上であるということが要件に入っておりましたけれども、この投資要件を撤廃するものでございます。それが2点目。あと、またその165ページのところに雇用人数があります。5人というところがありますけれども、左の方の括弧書きのところですね、インターネット付随サービス業、デジタルコンテンツ業、ソフトウェア業および情報処理サービス業については雇用人数を3人から対象にするということで、スモールスタートというような言い方をされておりますけれども、そういったちょっと
奨励金を出しやすくするという改正でございます。あとは、以上が条例議案の主なものでございまして、議案集の86ページでございますが、唐津市監査院の選任付き市議会の同意を求めることについてでございます。これは先日臨時議会で推薦をいただきました熊本議員さんを議選の監査員としてご提案申し上げるものでございます。その後からは人権擁護員さんの候補者推薦でございますけれども、6名いらっしゃいまして、1名のみが信任、あとは再任ということになっております。それから駆け足になりますけど、一般議案の方では99ページでございます。新市建設計画の変更についてでございます。こちらの方はもうすでに皆様ご存知のように合併特例債の発行期間が延長されましたので、それに伴う改正と、その他文言の整理等の変更を行うものでございます。最後が135ページで一般議案の最後になります。唐津市第2期浄化槽整備事業推進、失礼しました、整備推進事業契約締結についてでございます。こちらの方は本市の浄化槽整備推進事業におきます浄化槽の設置でありますとか維持管理等をですね、平成31年度から10年間また PFI 事業として実施をいたします。その関係で1月31日に仮契約を締結いたしましたので、法令に基づいて今回ご提案申し上げるものでございます。契約金額が18億2700万で、契約の相手は、浄化槽を取り扱う関係会社で構成されております唐津市浄化槽 PFI 株式会社でございます。以上でございます。私からは以上でございます。ありがとうございました。以上で説明を終わります。ただいまの説明の内容につきまして、記者の皆様からご質問があればお願いいたします。すみません、西日本新聞の山田です。出版社から、何問か聞きたいことがありまして、一つはですね、8ページの暴力団排除対策費なんですけども、これはですね、物件を購入して解体するということなんですけど、解体した後はどういうふうに活用される予定があるんですか？横に公園があるんですね。都市整備のこれ。で、一応広場としてですね、しばらくはそのままの状態で、置いとくのかなというふうに、今のところはですね、これといった計画はまだ持ち合わせておりません。ですから地域の方たちが有効に使われる分には、よろしいんじゃないかなというふうに思っております。それとですね、離島のヘリポートの10ページの、事業ですけどね、この前原子力防災訓練で三島に行った時に、ヘリが飛んできてましたけども、その離島のヘリポートが実際あるのかないのか、その現状がどうなってて、どういうふうにするという事業なんでしょうか。はい、向島には、ございませんが、ですよね。ずいぶん前に、例えば現在 4つの離島にはございます。それは真鱈島、加唐島、小川島、柏島ですね、この4島で、真鱈と加唐と柏島が昭和47年もうですね、合併前、ですけどもに整備をされております。で、小川島につきましては昭和52年、この4島にはございますけども、これがこのヘリポートがもう山の上にあったりとかで非常に移動に時間がかかると、高齢者が増えている中で実用性がないというところで、今回全離島について整備をする、補助金もですね、全額補助という制度がちょうどありましたので、今回2か年で、設計を入れると3か年ですけども、整備をすることにいたしたところでございます。3棟4棟と分けてありますか、
どっちが先とか決まってます3と。まあ、現時点では一応決めておりますけれども、また調査をしてみてですね、変わることはあるかと思います。現在は福島、マダラ、松島を先ほどと考えております。最初におっしゃったですね、はい、4つの離島はマダラ島、カカラ、はい、カカラ、小川、柏島です。マダラ島、カカラと柏は昭和47。あ、そうですね、昭和47です。それともう一点、補正予算で、今作と、この42ページです。これはですね、いろいろ補助金とかを追加計上したとあるんですけど、結局減額になってるんですけど、この減額になってる大きな要因は何なんですか？それは私の方から。3月末でいろんな事業がほぼ完了しますので、で入札残ですとか執行の残の分の減額が主な要因でございます。ちなみに先ほどのヘリポートはですね、現場を見ました。実際で直径20メーターのコンクリートに両サイドの5メーター5メーターですから30メーターの直径しかないんですね。ここは芝生なんですよ。でそれじゃやっぱりちょっと小さなヘリしか伴えない。でやはり50メーターぐらいはいるだろうというようなこともありましてですね、できる限り防災施設、防護施設から近いところにですね設置をしていきたいということで、そのような計画を今回立てたいというふうに考えております。50メートル四方のヘリポート場所によってですね、片辺が30メートルになることも、うん、出てくる見込みです。今ヘリポートがないところは、そのどうやってヘリを飛ばすんですか？さっきの芝生みたいなところで空き地にですね、そこに例えばドクターヘリとか、あれではこの前の三島みたいな場所ですね、はい、あのところに。佐賀新聞です。はい、どうぞ。冒頭に市長、今年、今年度は気象転結の天の星にしたいみたいなことをおっしゃってましたけど、今回のこの主な事業の中でそういう、こう天の事業、天に当たる事業っていうのは何かあるんでしょうか？先ほど説明した流れですね、お約束をさせていただいた市民の方とですね、お約束をさせていただいた事業が、今回162事業だったかな、ですよね。162事業の191億の予算ベースで、計画をさせていただきました。昨年からですね、こういったふうな形で唐津力の事業ということで取り組ませていただいておりまして、1年1年こういった事業枠を追加させていただくことによりまして、先ほど言いましたような気象転結の4年の中での3年目の事業計画ということで作らせていただいたわけでございまして、特に大きな事業といたしましては、学校、佐市中学校とかいろんな小学校、小中学校もありますし、消防文書、安心安全力の流れとか、あるいは浜玉市民センターのいよいよ改修の建設、あるいはその東町長田線の無常駐化とか、いろいろ七山診療所の統廃合ですね、あと統合っていうんですかで、あるわけですけど、特に観光力に関しましては、観光地経営戦略プランに基づいたこの取り組みですね、やはりこういった唐津版 DMO という言い方をさせていただきましたが、それも一つの事業の中の一つなんですけど、そのような形でこの私たちが誇りにしておりますこの観光力をですね、もっともっとそういった、事業者の方のビッグデータをお借りするわけでございますけど、そういったことと一緒になってもっともっと観光力を伸ばしていきたいということですかね。それとか、お家の宿通りなんかはですね、もう合併前から要望が大変大きい事業でございました。本当は念願といいますか、浜玉の、浜崎祇園は18メーターぐらいあったですよね。15メーターぐらいあるんですね。
やはりあのお家の方もですね、10メーターを超える山を引きたいという本当念願がございまして、それにやっと着手できるようになったということも一つのポイントかなというふうに思っております。あとは先ほど言いましたヘリポートに関しましてもですね、やはり離島の方の不安感を少しでもこう拭えるような、それと継続した安全対策を続けていかなければならない一つでございまして、それと昨年7月のあの大雨の時の反省点といたしましては、防災無線がなかなかこう聞こえないという大変多く声がいただきました。で今回280メガヘルツの個別受信機を設置させていただくことによって、スピーディーな、正確な情報が市民の方に入っていくのではなかろうかというようなことが今回の、まあ、天の、大きなメインですかね。それと、ドローンですね。ドローンも、確かにあの、九州市長会の中で福岡市長の高島市長が防災の部の部長をされております。とにかくリエゾンとか、とにかく情報をいち早くまず知ることがとても大事なんだと、そういったことを横の連携を取りながらやっていこうという中で、なかなかですね、人では大変危険な場所もありますので、そういったのがこういった形で情報が取れるということは大変大きな一歩かなというふうに思っております。そういったことで今回させていただきました。まあ総括といたしましてはですよ、やはりあの財政計画の中にもありますように、やはりいるを図りて、もっていずるをなすというような大変大きな言葉がございますわけで、やはり歳入あっての歳出だというふうに考えているところでございます。でそういったことをしっかりと念頭に置きながらですね、やるべきこと、そしてやらなければいけないことを着実に進めていって、唐津の飛躍を考えていきたいという、この1年にしたいというふうに思っております。すみません、探しみちゃん宮崎です、はい、先ほどの質問で市長は市民センターの件を答えられるのかなと思ったんですけども、一番思い入れとしては選挙中からおっしゃっていることではこれがあるんですけども、はいはいはい、この前すみません探しみで共同通信のアンケートで唐津市がその合併についてどう思うかというので、その評価としてそのどちらかといえば弊害が多かったと、で一体間の喪失、その周辺部の衰退というようなことをこうアンケートで答えられて、まあ、他の自治体実際の見方としてこう評価されている中で、唐津市ではそういうちょっと厳しい意見をおっしゃっているんですけれども、現そのまあ合併して14年経ちましたけれども、市長は今その合併についてどういうふうにお考えですか。確かにあの時はですね、共同通信さんですかね、はい、からのアンケートがあった中で、ちょっと細かく言いますと、合併後 その成果が大きかったという枠と、どちらかといえば成果が大きかった、そしてどちらかといえば弊害が大きかった、そして弊害が大きかった、その他っていう 5項目の中から選択だったと思っております。やはり県議時代からまた市長をさせていただく間のこの2年間、いろいろ周辺部の方々から聞こえてくるのは、やはり人口減少問題、あるいは高齢化の問題、やはりどうですかね、こう置き去りにされているとか、地域の方たちがですね、そんなふうなちょっと地域の方たちの目線ではですね、やはりその合併の効果が、あったのかなっていうようなところを考えたときに、住民目線からするとですね、私としてはどちらかといえば弊害もあったのかなっていうふうな、ちょっとそこの視点の感覚っていうんですかね、要するに住民目線に立った考え方でこのアンケートに答えさせていただいたっていうところでございます。ただ、行政面から見ますとですね、この大きな476平方キロあるこの大きな唐津市がですね、やはり例えば合併特例債等を利用させていただきまして、上下水道の普及、あるいは情報基盤の整備、そしてまた道路の整備とか小中学校の統廃合、これなんかは70校あったのを50校ぐらいに今統廃合ができたわけでございまして、もちろんそのようなインフラ整備を進んだり、あるいは行政改革の中では職員数は300人ほど、減っております。そういった行政事務の合理化も含めてですね、合併の効果による、財政基盤等々の強化はあったものというふうに認識をしております。でも、先ほど言いましたように残念なことに、その住民の方々にはですね、そういった実感というのがあまりこう感じていただけなかったのかなというようなところも反省点ではあるかというふうに思っております。ですから、そのような今後住民サービスが多様化する時代でございます。やはりそんな中で一体感の喪失、あるいは周辺部の衰退が
感じないようなですね、事業に努めていきたいというふうに考えているわけでございまして、その中の一つで先ほどご指摘いただきました、市民センターの地域振興分というのが、一つ出てくるわけでございまして、このことに対しましては、センター長の選任あるいは、この会の費用の分ですね、やはりその先ほど説明いたしましたようにスピード感を持って地域の声に応えうるための予算化というふうにご理解をいただきたいというふうに考えているところでございます。この地域振興分のこの予算のその1市民センター当たり200万というこの規模についてと、これについてその要は市民センターが自由に使えるお金、要はその議会を通さないとかその市長の決裁を受けないとか、要は市民センター長の権限で使えるお金って感じ書いてよろしいですか。自由にっていう言葉じゃなくてですね、やはり市民の方からのニーズあるいは、地域の中でのいろんな、物事をやはり対応しなければならないが、本部会計では間に合わないような時とかですね、既存の会計ではちょっと時間かかるよというような時に、やはりスピード感を持った形での、センター長なりの判断をいただき、センター長というかセンターでのですね判断をいただくことによりそういったスピーディーな対応ができるのではなかろうかというふうに期待をしているところでございます。でその200万に対しましてはですね、今回1年度でございますので、まずはこういった予算規模で、取り組みをさせていただきたいというふうに考えておることでございまして、決してこれがどんどん増えるわけではなくですね、また、まずはこの予算を用意させていただいてどのような結果が出るのかなというようなところも合わせて検証していきたいというふうに考えているところでございます。このためですが、これは新規ですよね。になりますね、はい、こういった予算配分で新規という考え方でいいと思います、はい、これ全国的にもないんですか。わかんない。どうぞ。よろしいですか。予算の組み方にも、あるかと思います。合併してから、各、支所、市民センターが分散しているところはですね、工夫をされて、そういった、予算措置をされているのではないかと。これまでもですね、こういった分につきましては、本庁の方に、目的は持って、箇所を指定していない、予算というのが、本庁が、握っておりました。今回のこの地域振興分って申し上げるのは、配当させていただいてセンターが判断をして使うお金、以前はですね、本庁に聞いて予算の残の状況どれくらい余っているか、あとセンターの方に回すお金がどのくらいあるのか、そういった伺いを立てないといけないという現状がございました。そこにはどうしても市民目線からするとセンター本庁に聞かないといけない、そういったタイムラグがですね、どうしても住民の方からはですね、反応が遅いスピード感がないというふうに言ったところで今回計上させていただいたところでございます。先ほどの宮崎記者のご質問でございますが、これはどういった形でですね、今回各費目ごとに分散をさせていただいて予算の概要書の中でですね別計としてから計上させていただいております。やはり自由に使えるお金というのは、やはり地方自治法の216条の中では、これはできないものでございますので、ある一定のですね、緊急性、必要性からですね、その目的、教育施設、文化施設、観光施設、そういった目的にですね、今回は分散いたしております。緊急性、その必要性というのは、市民センター長が決める。よろしいでしょうか。はい、まずですね、前提にあるのはですね、市民センター本庁かかわらず必要な予算計上は、予算要求をいたします。そこで、財政課の方が、その現状において予算査定をするというのが、原則でございます。でその中で、緊急性がどうしても年度の途中でですね、例えばの話は道路が急に陥没したとか予定以外のところでイベントをするようになって、樹木が、伐採が必要になったとか、当初では想定されなかったことに対しての予算というふうに考えております。これその支部旧郡部に住んでいらっしゃる方
方にとってはその行政との距離をまあ縮めたり、そのまあ今まで時間かかったやつを短くするというような効果はあると思うんですけど、その周辺部をじゃあその先ほどあのまあアンケートにも答えられてた周辺部の衰退みたいなものに対してはこれがなんかそのサポートそこはあの衰退を防ぐものになるというふうにお考えですか。順当です。その衰退っていうのはですね、あのちょっと言葉が違うんじゃないかろうかという気がしておりまして、決してその地域の部分が衰退というのは先ほど言いましたように高齢化とかあるいは人口減少問題を考えますとですね、衰退というなんかあの表現になるのかも分かりませんけど、もっともっとその地域には地域でないとできないことがありますし、そういったことをしっかりとあのフォロー、そして私たちが福祉関係でよく言っておりますように住み慣れた地域で元気に過ごしていただくこと、そういったふうな施策につなげていきたいということもやっぱり一つ重要な課題だというふうに認識をしております。そのような中でですね、本当幅は広いと思います。こういったことこういったことって一概にはちょっと言えないところはありますけど、先ほど言いましたような、少子化あるいは高齢化の中での、ところの状況の中でですね、本当住み慣れた地域でしっかりと、生きていくっていう、そういった元気の、一つの一翼一夜一助というかにつながっていけばなという期待はしております。その他提出議案に関連しましてご質問はございませんでしょうか。朝日新聞の渡辺です、はい、市民会館の計画なんですけど、これはもう31年度中に建設期間を決めてしまうということです。そうですね、これですね、はい、できる、先ほどそれも説明したと思うんですが、今年度は、こういった建設地ですね、そしてまあ規模あるいは機能、まあ、機能の中には建物ゾーニングとかいろんな計画配置計画があるわけでございますけど、そういったのをしっかりと今年度中には、示せるようにしていきたいと考えております。その建設地とか規模とかを決めるのはあくまでも唐津市本体であって、うん、この基本計画策定委員会はそれを受けて計画を作るという。どうぞ。いいですか。はい、南総政府の小川でございます。あの建設検討委員会仮称ですけれども、これも31年度早々に組織をいたしまして、住民の方々の各種多方面からの意見を取りまとめると同時にですね、今市長が申しましたように基本的な市の考えをその委員会でお示しをして、最終的にはそこの検討委員会の検討を踏まえた中で決定をしていきたいというふうに考えております。予定地はレドが来ちゃったんですが、なんか探しやってですね、その件につきましては、今政策部の方でですね、今調整の方をやっております。1月の定例記者会見でですね、まあ、人口規模とか場所についてなかなかいい場所が見つからないという発表をさせていただいておりまして、その後1月の末に関係部署との協議を行いました。また改めてですね、唐津市内半径2キロ以内でですね、その該当するよってところがないかというのを今現在進めております。一部ですね、前回年末よりですね、候補地としては何箇所か出てまいりました。これからはですね、そこの分について現実的に可能かどうかというところに踏み込んでまいりたいというふうに考えております。その件で今回はこの予算の執行ができるまでにある程度のですね、規模、今1000人規模、駐車場が約最大でも600台、面積も1万5000平米というお答えをさせていただいておりますが、それにつきましてはもう少しですね、精査をしてですね、その素案としての、まあ、規模をですね、決定させていただきたいと思っております。その素案をもとに基本計画の方にですね、の方に渡したいというふうに考えております。はい、NHK 坂田です。ドローン整備事業費ですけれども、これドローン隊はこれどういう人たちがメンバーになりですね、何人ぐらいで、そして、結成の時期、はい、では
育成のために、その講座なりですね、こう始まるのか、いつ頃から始まるのか、そこら辺お願いします。一応消防の方で着手しようとして、消防庁からお答えさせます。はい、消防庁の申し上げます。ドローン隊についてちょっと説明したいと思います。県の、消防航空隊、はい、佐賀県の消防航空隊、これは県内の消防本部の職員を派遣して、構成するというふうに決まっております。その航空隊の構成は、隊長1人、副隊長2人、隊員6名、合計9名で構成するというふうに決まっております。その中で、唐津市消防本部からは2名の職員を派遣すると。あ、失礼しました、ドローンですね、はい。このドローンについては、唐津消防本部で、整備するということで、災害に対応するドローンということで、365日災害に対応するドローンの整備事業ということで、唐津消防本部のドローン隊というものを、大体10名程度で、作りたいというふうに考えております。そして、31年度事業で、ドローンを購入して、7月8月ぐらいには、オペレーターを要請して運用を開始したいというふうに考えております。これ10人程度のメンバーは皆さん消防本部の職員という、ね、消防職員ですね、はい、消防職員で、はい、で7月か8月に運用開始と、開始をしたいというふうに考えております。でその養成講座みたいなのはいつから始まるんですか。オペレーターの養成については31年度事業が始まればすぐに、講習に参加したいというふうに考えております。あ、なんかどっかの講習に参加するみたいな形ですか。そうですね、はい、4月からですか。一応早急にオペレーターの養成が必要ということで、31年度に入ったらすぐ そこら辺のオペレーター養成のための講習に参加したいというふうに考えています。外部である講習会に参加する、そうですね、はい、ということですね。あ、それも関連でこれは他の自治体でもやっているようなことがあるんですか。ドローン隊っていうのを正式に作っているのは県内では唐津だけだと思います。でドローンをの運用を開始しているのは佐賀広域とか紀東とかそこら辺はやっているという情報は入ってます。正式にドローン隊、消防本部でドローン隊を結成するっていうのは県内では唐津が初めてであるというふうに思っております。他の県外にはあるんですか。県外にはあります、はい。例えばどういうところですか。具体的にどこの消防本部というのはすいません今ちょっと、お答えできないんですが、インターネットとかの情報では、本部ですね、何件かの消防本部にドローン隊という名称を見たことがあります。他県で、はい、他県です。他県でね、はい、これ10人程度のドローン隊のメンバーみんながドローンを操縦できるようになるというそういうことなんですね。はい、ドローン隊員10名すべて、操縦できるようにオペレーターの要請をするということであります。はい、どうぞ。読売新聞です。はい、と言います。地域振興分なんですけどね、はい、これはセンターの独自の判断で、予算を使えるというそういうことでいいんですかね。本庁の方に何か相談して事前に、これはどうかとかいうようなそういうのはないんですか。一応先ほど説明いたしましたように、
市民センターが独自で判断、市民センターが独自の判断でスピーディーに対応できるよう予算枠を措置したものでございます。センター独自ということでいいんですか。はい。それとその200万円あるので、まあ、予算内であれもしようこれもしようというようなことが出てくるかもしれない、まあ、いろんな問題があるとそれに対応するという予算だからそういうことが出てくると思うんですけども、その使ったもののチェックとかそういったのはどこがどういうふうにするんですか。まずですね、その点につきましてはチェックというのは今回の政策部の方でですね、その実績の方は確認させていただきたいと思っておりますし、まあ、独自の判断の時の線引きというのは非常に難しいお話でございます。これは緊急性、必要性からですね、行政施設としてこの改修とか修繕のですね、必要な是非、機能を高揚させるとかですね、こういったことにやりたいという話とは違います。これは危険を生じているとか支障をきたしている、そういったものに使うということを想定いたしておりますし、そのルールを執行する前にですね、市民センターとの調整を進めまして、まず四半期ごとにですね、執行状況は確認をさせていただきたいと思います。私の想定ではですね、年度の前半ではですね、もうすでに予算措置、必要な分は予算措置をしているわけでございますので、年度の後半あたりからですね、そういったものが出てくるのではないかということを想定いたしております。ルールっていうのはもうすでに決めてあるんですか。決めております。それ後で決めませんか、どういうルールなのかっていう。はい、わかりました。あと条例の関係でですね、一件個人情報保護条例から死者のですね、情報は、まあ、個人情報を除外するという、これは何か法令の改正があって、というか、はい、国の方の取り扱いの通達等が出ていまして、はい、もうそこまでですね、個人情報として扱うのは逆に過剰じゃないかというような考え方もあるんで、まあ、亡くなっていらっしゃる方ですよ、はい、亡くなっていらっしゃる方の情報だから、まあ、そういうことで今回整理をいたします。あ、国からの通達を受けたということですね。去年あったんですか。そうですね、29年5月に、全体的なその個人情報関係、先ほど今回整備しようとする個人情報の定義とか合わせて出てきております。はい、すみません、はい、予算編成方針のところの時にはその一般行政経費とかその投資的経費とかをこうマイナス 10% ぐらい 10% チーリングみたいなことで各国に求められたと思うんですけども、まあ、その時はまあ要求段階でしょうけども、実際一般行政経費は 0.6% 増えて投資的経費はマイナス 1.6% にとどまってるんですけども、まあ、いざ、まあ、市長査定とかこの予算を作る中でその辺の先ほど、まあ、歳入を見て歳出をって言われましたけど、うん、まあ、どんなことを感じられたというか、うん、その辺やはりなかなか 10% っていうのは大きな山だったなというふうに思っています。まあ、結果的に 5% 程度ですねは削減につながったわけでございます。ですからやはりご存知のように今回の予算は交付税がですねだんだんその段階的に縮減されている中ではございますが、できる限りのですね予算編成を行ったということで、その努力の結果がそういった結果だったというふうに考えているところでございます。何点ですか。この予算は市長から見て何点なんですか。いや、それは皆さんと作った予算ですから100点ですとりあえず予算規模としてはその去年とそのさほど変わらないんですけど、その全体を見てはそれはですね、一応基本的に財政計画の中にある688億っていうのが一応東証のメリットといいますか、その中でやはり東証スタートしていくというような基本路線がございますので、そこのところはですねなんとかこうクリアできてましたんで、はい、ただ扶助費のまあ5億円とかですね、アイテムがどんどんやっぱ上がっていってるのも事実でございますんで、そういったもう先ようのないんですか、そういった厳しさは厳しさというかですねそういったところはしっかりと踏まえた形で取り組んでいかなければならないというところでございます。補足をさせていただきます。先ほど 10%
のマイナスシーリングをということでした。で、結果的にはですね、予算を最終的に、全庁的に私どものところに、切ったときには逆にプラスの要求でございました。ただ査定状況、査定の中でですね、それぞれの担当部署と話していく中で、まあ、査定をずっとしてまして、今回は、0.5% の増という結果にはなっております。あともう一つごめんなさい、すみません、ふるさと納税、これ20億予算上がってるみたいですけど、寄付金、これ、どういう考えで、その実績なのか、こうちょっと制度も変わっていく中で、どう判断されたかをふるさと納税につきましては、平成27年度からですね、飛躍的に伸びた寄付でございまして、29年度の実績では43億9千万と。いう多くの寄付をいただいたところでございます。投資予算の考え方としましては、この額がもう水物といいますか、大きく変動しますので、当初予算は財政計画の中で20億でスタートするという考えをいたしておりますので、その分で計上させていただいております。まあ、今回はですね、参加補正で減額の方をですね、もう一度しないといけないという状況でございまして、まあ、9月補正ではですね、38億を見込んでおりましたが、今回3億5000万ほど減額をしまして、決算見込み額は34億5000万円でございます。昨年と比べますと、約2割近くですね、落ちてきたということになっております。12月末、まあ、11月からですね、まあ、寄付金額を5割から3割にした影響が大きくございまして、12月末の1ヶ月のは現状では前年比約4割を切っておりました。 38% になっておりました。1月にですね、若干回復をしまして、現在はですね、昨年同様の寄付をいただいておりますが、何分11月から12月がですね、年間の8割から9割多くを寄付をいただける時期でございますので、まあ、1月2月3月がですね、回復してもですね、34億5000万にとどまる状況でございます。とりあえず20億円を置いたって感じ。そうです。そういうあ、1点だけ、これ条例の関係だと思いますけれども、伊万里市がですね、証明書の、その印鑑証明書の申請するときに性別欄をですね、なくすということをやるんですけども、佐賀市では、唐津市では、そういう性別の記載ですね、証明書の発行の関係の申請書、そういう見直すようなこう考えというのは今ありますか。はい、現時点ではございません、まだ。はい、はい、分かりました。それでは、市からの話題以外にご質問はございますでしょうか。ないようですので、以上をもちまして本日の定例記者会見を終了させていただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。